グランドセントラル、ニューヨークで一番大きいトレインステーションですけどね、そこの地下にいます。普段ですとね、ここもいろんなお店が出ててね、賑わってるんですけど、まあご覧の通りね、閑散としてますけど、はい、ちょっとだけ歩いてみますね。本当に去年のもうロックダウンからずっとですね、こんな感じです。オープンしてるお店はどうでしょうかね、1軒2軒ぐらいかな。まあそれもね、テイクアウトだけですからね、もう椅子とか置いてあるけど全部座れなくなってるし、さっきもなんかちょっと座ってる人がいたらもうポリスがパッと来て、そこはもうダメだよなんて言ってましたしね、非常に残念ですけどね。はい、まあこんな感じです。皆さんこんにちは。ジャズドラマーの田永福士です。from ニューヨーク。今日はですね、皆さんご存知のオルガニストの巨匠ドクター・ロニー・スミス、ロニーさんのお話をちょっとしたいなと思います。いつかお話したように最初に仕事したのが1985年ですね。まあそれからしばらくあちこちやって、でなんとね、ハーレムのあるジャズクラブ、これがですねサットンズってお店でね、セントルニクルスのアベニューが145丁目ですね、145th ストリート、そこにサットンズっていうお店がありましてね、それなんとね毎週木金土ってね仕事入りましてね、あらもういい仕事で、僕がレギュラードラマーでロニーさんオルガンで、ギターがね毎週変わるんですけど、まあすごいいい仕事でね、まあ治安のお話するとね、もうその頃はやっぱり怖かったんですね。危なくて、その当時は夜8時とかそのぐらいからずっとやってたのかな、夜中ぐらいまでね、12時とかでお腹すくんでね、ちょっと外で買い物に行こうかなと思ったら、そのマネージャーね、お店のマネージャー、もちろんもうロイクばっかりしてですね、黒人ばっかりで、中にねお客さんも黒人も多いし、そしたらね外危ないから俺が買ってきてあげるから何が食べたいんだっつってね、でお金を渡してね、ハンバーガーかなんか買ってきてもらった思い出がありますね。そのくらい怖かったですね。はい。でまあそういう感じの治安がねあんまり良くなかったっていうお話と、まあとにかくだけどその音楽は素晴らしいですよ。とにかくその当時一緒によくやってたギタリストがね、グレッグ・スカーフっていうギター、あとはねエリック・ジョンソンとかね、ジミー・ポンダー、もうジミー・ポンダーなんて、ね、強力なギターですけどね、その人たちが結構ねレギュラーでやってたんですけど、それである夜ですね、なんとジョージ・ベンソンがねプラッと現れたんですね。そしたらまあみんなそのジョージ・ベンソンが入ってきたらみんなもう「ヘイジョージジョージ」ですごいんですね。うわーっと盛り上がっちゃって、でジョージもみんな来たなっつってね、それでまあ演奏が始まるわけですよ。そしたらもうロニーさんがねパッとジミー・ポンダーだったかな、その時パッとねジョージ・ベンソンがねそのジミー・ポンダーのギターをパッと借りてね、もうそうしたらジミー・ポンダーも素晴らしいねサウンドなんですよ。ところがジョージ・ベンソンがパッとそれを持ってポーンとねオレオかなんか引き出して、そしたらもうバラーッとねジョージ・ベンソンの世界になっちゃってね、いやーやっぱりすごいな、超一流だなってね思いましたけどね。で、まあ、休憩時間入って、そしたらジョージがねバーテンダーでね、ジョージ・ベンソンがバーテンダーで「Hey, it's on me, everybody, one round, it's on me」つってね、いっぱいみんなにおごるから、だからさっきからみんなジョージジョージジョージってねごますってるわけですよね。なんでそんなごますってるのか、まあスーパースターですからね、そしたらまあおごってもらえるからってことが、だからパーンとね「It's on me」つって、まあねバーにどうですかね、10人15人ぐらい、まあね50ドルか60ドルぐらいですかね。
100ドル札ポンと出してキープチェンジお釣りいらねえよかっこいい。それでどうするかな、もうそろそろ帰るんですから、外にねスポーツカー止めたら、あとみんなはねロニーさんと僕とね何人かでね外までちょっとね送りにスポーツカーでビューンって帰るわけですよ。かっこいい。わあ、まあすごいねいい思い出。まあとにかくねその店はまあいいお店でね、いろんな人が遊びに来てね、もういろんな人がね、まあある日ルード・ラノソン、アルトの巨匠、僕のもうミュージックパートナーなんですけど、その人が現れてこのねバンドに入るきっかけになるんですけど、その話はまた次回ということでね、後でまたしますけど、で今日はまあロニーさんの話なのでね、でまあその日はまあもう帰りましてね、である時にですねロニーさんから連絡がありまして、ジョージ・ベンさんがうちに遊びに来ないかって言ってる。どこだよ、Where? って聞いたらね、ニュージャージーのねフォートリーのなんかあの辺ね、ジョージ・ワシントンブリッジからちょっとねこうヒルを上がっていったところなんですけど、そこ呼ばれてるから行こうってこう、まあ、行くわけなんですよ。そしたらねなんかもう広いんですね。エントランスがわからないとこで、エントランスから入ってからまたそのお家の玄関までがまたこう遠いで、その間にプールがありましてね、すんごい大邸宅で、もう横を見てもねもうすごい邸宅が並んでる、あっちもね右も左もね。でねなんか後で分かったんですけど、隣にある大邸宅がですね、なんとトニー・ベネットの大邸宅。いやーもう感激しましたね。でまあいらっしゃいということでね、はいだよウェルカムでまず入っていったらですね、なんとまあそのビジタールームっていうのがありまして、まあいらっしゃい、まあ、ちょっと甘いです。で今度ビリヤードルームっていうのがありまして、次何があるか、シアタールームですよ。もうねシアターのスクリーンがですね、ほら畳何畳ぐらいかな、ほらもうでっかい映画館みたいなねスクリーンが家の中にあるんですね。うわーすごいな。でまあ一通りこう見せてもらってね、それでちゃんとバーもあって、でバーでちょっと一杯かなんかビールかなんかでちょっとセッションやろうと。で、まあ、近く降りてくる。そしたらまあなんとギターがザーッと並んでてね、まあ、それは結局全部ジョージ・ベンソンに使ってくださいカンパニーがねエンドースプレゼントなんですよ。それがザーッと並んであって、でバッてこう左見たらハモンドビースねドーンで、ヤマハのブラウンニューのねすごいいいドラムセットがパーンで、これからセッションやろうと。ってなって、うわもう夢のような話だな。ロニーさんもなかなかにもビースチェックしてて、ジョージ・ベンさんもブラーンってやって、おおでシンバルもそこそこねいいのが置いてあって、さあ何やろうかって言ったら、まあもうびっくりしましたね。皆さんご存知かな、ジョージ・ベンソンのね、1960年代だと思うんですけどね、アルバムが一番ありましてね、その中に入ってるクロックワイズっていう曲ね、テッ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 テベルテッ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 っていうね曲、それをねジョージ・ベンソンがやるんですね。そしたらロニーさんもカッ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 サブルルテッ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 
もうそれ聞いてましたから、その曲知ってたんでね、叩きました。もう本当に夢のような話でですね、鳥肌がドーッとね、もうずーっと興奮しきっちゃって、うわこんなのがね、もうこのトリオで、うわすごいな、なんかその時もうみんなこういうね、なんか日本人のミュージシャン、ドラマ、特にドラマね、経験させてあげたいなと思いましたけどね。はい。で、まあセッション何曲かやってね、その後じゃあいっぱい飲みに行こうっつって、まあニュージャージーですけどね。で、まあジョージ・ベンソンの車についていく。ジョージ・ベンソンの車、スポーツカーで、かたやロニーさんの車はちょっとね、ちょっと結構ボロボロでね、なんか車種は忘れましたけどね。なんかとにかくさあ行こうか。ねってなかなかかからない。でジョージずーっと行きますからね。でまあ向こうの方で待っててくれましたけどね。でやっとバーンとかかりました。でバーって行くわけです。でまあそうですね、15分ぐらいかな、10分15分ぐらい走ってで着きました。でまあちゃんとしたバーでね、バーッと入ったらまたみんな「イエーイ!」
ジョージジャージ、そこの常連客また見た、うわカウンターがずーっとかあってね、バーテンダーですいい人でね、はいだいだ、This is Ryan Smith, this is the 福なんて紹介してもらって、ナイスとミーチャーなんかこう話してね、そしたらまあこういっぱいです飲んで、はいっていろいろ話して、そしたらまたジョージが、Hey, it's on me, one round, it's on me ってみんな、イエーイジャージジャージなんてね、大騒ぎ、あらあた。でまあ世間話いろいろね、ルーさんの話とかね、いろんな話が出て、そしてもう、ジョージ・ベースそろそろ俺はもう帰る。OK はじゃあ今度みんなでね、バーッと出てバールさせてでジョージ・フェンススポーツカーにイエーイっていうわけですね。おーなんかこうもう万歳って感じでね、すごいなーって。それでさ、もうロニーさんにそろそろ帰ろうか、レッツゴーホーム。またなかなかかからない。もう目でやっとかかりました。まあその時にね思ったんですけど、片やねなんかもう2人ともね大親友で、もうね1960年代からずっと一緒にやってる片やスーパースターですよね。まあちょうどその頃もうねジョージ・ベンソンって言ったらディス・マスカレードがもうね当たっちゃってね、ほらもうほらすごいビッグヒットで片やスーパースターです。でも演奏は素晴らしいんですけど、まだロニーさんその時はスーパースターになりきれてなかった頃ですからね。まあ両極端ですよね。もう片やスポーツカー、片やもういつもうぶっ壊れるか分かんないような車乗って、まあそんなわけでね、なんかニューヨークはすごいとこだな。まざまざとねこのね、まあタイミングとかもあるし、売れてる人と売れてない人のね、差をね見ましたけど、ただ実力はねもう本当に素晴らしかったですからね。あともう一つね、そのね面白い話をちょっと思い出しましたけど、そのジョージ・ベンソンがディス・マスカレードで当たったって、これは歌を歌ったわけですね。もちろんギターもそうですね。ある夜ですね、そのまだロニーさんがそのジョージ・ベンソンまで入ってるけど、それはあるなんかねジャズクラブで歌ってる時に、ロニーさんが歌を歌えるっていうのをみんな知ってますから「ロニー why don't you sing?」なんていうかねお客さんに言われて、でロニーさんが「OK」歌ったらしいんですよ。そしたらそのジョージ・ベンソンよりもロニーさんの歌が受けちゃったみたいで、それからなんかもうジョージ・ベンソンの態度がゴロッと変わって、その後なんとなくこうやっとそういうようなね話を聞いたことあるんです。もうロニーさん本当にね素晴らしいんですよ。僕よく言葉では知らないんですけどね、サックスの人とかよくこうブーッとねプレスしながらロングトーン出しますよね。ロニーさんの声ずーっと出せるんですね、鼻から息吸って。すごい、そんなこと僕やるし見たことないですけどね。ロニーさん一回それやってくれましたね、どっかでね。そんなわけでロニーさんとは本当に素晴らしいいい思いで、一旦ロニーさんは何年ですかね、僕がルードナーソンのバンドに入っちゃったから、なかなかオルガンブームって言ってもその頃にオルガンの仕事がなくて、フロリダ行っちゃうんですけどね。そんなわけで、またロニーさんがまたルーさんのバンドに入るっていうお話もね、また次回したいと思いますので、次回はですね、僕がルーさんのバンドにどうやって入ったかっていうお話をね、その後数年間どんな活動したかっていうお話をねまたしたいと思います。今日はドクター・ロニー・スミスさんのお話をしてみました。フロムニューヨーク、田中福士でした。それではまたね。